最高のタイヤブランドは、多くのドライバーはミシュランと答える。その評価は当然で、静かで乗り心地が良く、耐久性に優れる。トレッドが減っても、グリップ力が持続するため、メルセデスや BMW、テスラなどの純正タイヤとして採用されている。しかし、天候が急変する地域では、グッドイヤーとコンチネンタルのオールシーズンタイヤが最適だ。優れた湿潤グリップ、低温化的柔軟性、燃費の良さが特徴。摩耗インジケーターで交換時期もわかる。コーナリング性能を重視するなら、横浜、ブリヂストン、フィデリが選択し、フェラーリやマクラーレンに採用され、鋭いステアリングフィールと限界域での高いグリップ力を発揮する。オフロードや重積載には東洋タイヤ BF グッドリッチ、ファルケンが圧倒的な強さを誇る。強化されたサイドウォールと太いトレッドで岩や泥、路面の悪条件をものともしない。結局唯一の答えはなく、使用環境と求める性能によって最適なタイヤは異なるのである。